どうした、キュウキ、疲れが出てきたか。え、あ、ごめん、ぼーっとしてた。最近はソフィアの面倒に犯罪者への尋問や拷問、多大なストレスを感じる業務だからな、悪いとは思ってはいるんだぞ。いいのよ、私は凍結みたいな頭はないし、頭骨みたいな一人で罪人を制圧できるバカ力もないし。私は体力だけ、だからヘルナとかカリンとか同期は副隊長になったしね。それは最近まで俺も副隊長だったわけだからな、そもそも全員が全員出世できるわけじゃないしな。いいの、私は考えずに目の前のことに集中してる方が調子いいし、適材適所だってあるしね。そうか、だけど少しその言葉を使うのは早いな。それを言うならまずはいろいろなことに挑戦してみろ、それで向き不向きを決めたらいい、やる前から決めてたらそれは言い訳をして逃げてるだけになるぞ、イアン。周りの常識なんて当てにするな、イアンの努力がそんな常識を変えるかもしれないんだ、まずは挑戦してみろよ。これだから努力の天才は、でも私はそんなアランだから尊敬できるし、隊長になっても違和感すら感じなかった。私がアランにたどり着く日は来るのだろうか。全く想像ができない。でも頑張れば、たどり着けるのかな。は？どれだけ気を失っていた？敵は？アランは？ダメだ。早く脳を覚ませ、状況判断をしろ。アラン。嘘？アランが、死んだ？だってこんなにも冷たいなんて。ああ、雑魚守っちゃって、もろに受けたからな。このままだと本当にそのまま死んじまうかもな。混沌の技をもろに受けると体の機能が停止すんだよ。狂わせる力だからな。殺傷力高めにすれば体内を一気にバカみたいに狂わせることも可能。頭をいじれば頭の形をぐちゃぐちゃにできるし、腕をいじればガキが作った粘土細工みたいに不格好なオブジェに変えてやるよ。なんておぞましい。少なくとも相手の尊厳を意識するアランは絶対に使わない混沌支配。どの道オリジナルもすぐ死ぬ。お前も殺してやるからこっちに来いよ。お前は女だ。死んだ姿が醜いとさぞし後の世界で苦労するだろう。いい感じに中身の肉をぐちゃぐちゃにして形は保つように努力してやるよ。俺、仲間思いだからさ。絶対言うなよ。お前ごときに私が負けるわけないだろう。やめとけよ。お前なんかが俺に勝てるわけないだろ。結果は目に見えているのにあがくのは時間の無駄じゃないか。私の射程範囲内、攻めるならここだ。それに見た目はいびつでもアランだから少し躊躇があったけど。あんた本当にアランのクローン、アランは諦めろなんて言わない。まずは挑戦、ダメだと判断するのはその後からでも遅くない。記憶だけのゴリ押しでどうなるってんだか、ガキの方がまだ賢いぞ。いやん。そう、クローンのくせにアランとは違う方向性で強い。能力使えよ。お前が本気で能力使えば街一つ、医薬に一つくらい容易に壊せんだろ。お前のポテンシャルはお前らが身を粉にして守ってる一般人によって邪魔されてんだ。ああ、お前がこの街ごと俺を潰せばさすがの俺も建物に潰れて死ぬかもな。地震もいいな。日本は地震が多いらしいし、今お前が能力を使っても自然現象だって嘘つけるんじゃねえの。正義は肩身が狭いな。守る者の多さが邪魔をして、そして最ある多くの人材を殺してきた。だから悪は絶やせない。違うか。こうやって煽ってもお前自身何もできない。せっかくの災害支配、もう街中だと使えない。お前を殺すのは俺じゃない。人間社会のエゴに殺されるんだよ。はぁ、すまんね。オリジナルもバカみたいなプライドがなかったら1年前の段階でここまで強くなれてたんだがな。あんまりイアンをいじめんな。困ってんだろう。なんだ、死ねなかったのか。あいにく俺が死んだら悲しむ奴らがいるからな。せめてそんな仲間がいる間は死なないって決めてんだよ。アラン。悪い、手間取った、状況は。相手の混沌支配は触れたものをいびつに乱すこと、ポテンシャルは本人曰く1年前のアランらしいわ。ただそこから別の方向性で強化しているから情報の誤差をうまくカバーしてる。そう、わかった。いやん、俺があいつに掴みかかる。その間に頭を切れ。俺があいつの混沌を無効化してやるよ。アラン。一度きりだ、見逃すなよ。いや、ぶち壊されたから武器ちょうだい。お前この短期間で2本も壊したのかよ。安くないんだぞ、あの鉛の塊。俺の武器生成は得意じゃないんだ。いびつで重心が悪いが文句言うなよ。準備はできたか。待ってくれなんて言ってねえよ。俺なら相手に準備なんてさせないけどな。俺も準備してたんだよ。別に待ってたわけじゃねえよ。そうか、ならここで策が劣った方がし、だな。そうだな、命かけてんだ。ぬるいもんは持ってくんなよ、オリジナル。あいにく俺は命をかけるギャンブルはしない主義だ。堅実なんでね。早いな、1年前の俺をモチーフにしててこんなに早くなるのか。お前本当堅物だよな。堅物じゃない方が優れてるって言いたいのか。
ああ、お利口さんで努力家でも創造性と欲がねえとこうも効率悪いのかってクローンの俺でも同情するぜ。能力は知識と創造性でいくらでも化ける。今も俺はお前より能力は優れている。それはお前に創造性もクソもないからだ。俺の肉体はお前に最も近くするために多くの肉体を混ぜ合わせて作られたキメラクローン。大体同じとはなんねえわけでな。中には想像力が高い細胞があったり、中にはお前より優れた機能を持った細胞が俺の中に混ざってる。俺はお前のクローンでありながらお前の欠点を補い、補強し、強くなった存在、出来損ないのオリジナルが俺を出し抜くなんて不可能なんだよな。よく喋るな、お前の体の中には承認欲求が強い細胞でも入ってんのか。俺とお前が同じわけないだろ、そもそも俺はそんなに口は軽くねえよ。いやなに、マウント取りたがる高飛車サラリーマンの細胞でも混ざってるかもな、反省反省。でも優しさなんだぜ、俺は万全だけどお前は満身創痍だからな。その手抜きが命取りになるってわかんねえみたいだな。なら取ってみろよ、命、ほら、遠慮すんなって。ダメだ、首を切れと言われてもどのタイミングかわからない、それどころかあの二人の駆け引きがわからないから下手に介入できない。いや、でもこのまま見ててもアランがクリになるだけ、私がフォローしないとダメなの、今度は本当に死んでしまうかもしれないから。いや、もうあんなアランの顔なんて見たくない。もうあんな気持ちになりたくない。シグウェンみたいにもう仲間を失いたくない。私がやらないとダメだ、後悔をしたくないなら、命がけで守ってみせろ、それが私だろ。手出しいやん、お前が今ここで合流するなら俺はこいつの動きを。やっと来たか、俺の勝利の駒、なんだと。混沌であいつの脳を狂わせて俺専用の狂人に変えてやんよ。しまった、俺の切り札がイアンだったようにあいつの切り札もイアン、イアンに専用で人質にして俺を2対1で潰すのがあいつの魂胆かよ。なんきつね、おくつりな、最後まで一撃に全力を注げ、アランを信じろ。私も副隊長だ、なめんなー、災害支配、演算演戦。お前の災害もオリジナルの混沌も全部狂わせてやるよ。一撃、でも耐えられないほどじゃないわ。我慢比べするか、追い込まれるたびに焦りと走馬灯が巡るぜ。撃ち抜いたらいいんだろうが。マジか。私の災害は一点に自然エネルギーを蓄えて放つ、自然の破壊力をなめんな。だから強いと、脳筋ゴリ押しプレイは相変わらずかよ。そう、イアンごときに突破されたのは想定外、混沌でガードを作って周辺の攻撃はしのぐ。お前知性足んねえよ、自分の力によって目先しか見えてない。だから俺たちでお前を狙っているこの状況を読めなかったんだよ。お前にとってのイレギュラーのせいでな。オリジナルだかが、俺が眉間に風穴開いた程度でいいのか。目をそらして、今この場で一番危険なのはうちの副隊長だぞ。混沌でガードを作れば致命傷はしのげる。慌ててんと、その武器は誰が作ったと思ってんだ。災害支配、演算演戦。アランならこんな失態はしないわよ。どれだけ改良しても所詮はクローンね。よかった、偶然イアンに武器も出せてなかったらとどめはできなかった。ありがとうイアン、助かった。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみに。